問題。次の漢字はどう読みますか？ご両親はどこに住んでいますか？ここに名前と住所を書いてください。明日は9時に出発します。遅れないでください。昨日、本屋で日本語の本を買いました。部屋を掃除した後、食料品を買いに行きます。まっすぐ行って、信号を左に曲がってください。毎晩、隣の人がうるさいから寝られません。駅の前で4時に会いましょう。4ページから8ページまでの漢字を覚えます。この川は深いから泳いではいけません。兄弟は何人いますか？両親が日本へ来ますから、空港へ迎えに行きます。今晩、新しい小説を読みます。来週の日曜日、友達と会います。
仕事の前に新聞を読みます。父は毎日ネクタイをして会社に行きます。姉と私は顔が似ています。はがきに切手を貼ってください。うちから駅まで歩いて10分です。日本語クラスの教室はどこですか？鍵をかけるのを忘れないでください。学校が終わってから図書館へ行きます。スーパーの隣に花屋があります。合計はいくらになりますか？コーヒーは食事の後にお願いします。学校のカバンはとても重いです。私は小さい町で生まれました。田中さんの意見も聞きましょう。今朝、駅まで歩きました。スーパーで肉を300グラム買いました。